初めてのお産に向けて心も体も準備ができていたはずが、予定日から2日後お腹がシクシクし目が覚めました。もしや陣痛と思い、すぐに時間を計り10分後にまた来たので夫を起こしましたが、その波は来たり遠のいたり、けれどもお印を目にした時、これか、ついにお産なんだと思いました。それから産院に何度も電話をしてしまいました。しかし陣痛の間隔が短くなるわけでもなく、普段通りの生活をしてみたらとの提案でした。その頃の生活といえば夫の農作業を手伝うことでした。かがんで作業をしていると陣痛が来るので気が気でなくなり、結局作業は早々に切り上げ帰宅。頭の中はいつ産院に向かうか、それだけになっていました。産院の近くのうなぎ屋さんに行くと安産になるというジンクスがあり、夫に頼み込んでうなぎを食べに行きました。店は大繁盛、時折しかめ面をしながらも美味しくうな丼を完食。産院に電話をし、半ば無理やり診察にこじつけました。診察をするとお家に帰ってもいいけどと言われてしまい、渋っていた私に、それならと助産婦さんがお散歩を勧めてくれました。景色に感心してばかりの夫に同情してもらいたくて、少々オーバーにうずくまって痛がってみせたりしました。実際少しずつ痛みは強くなっていたので入院となりました。そこからが5分から10分間隔の陣痛に耐える長い旅の始まりとなったのです。産院はお産のラッシュでした。隣から大きな叫び声が聞こえてきて、私も真似して叫んでみました。でも助産婦さんから、無駄に声を出すと消耗しちゃうよと言われ、そこからはやめました。助産婦さんは忙しく、私のところに長くいることはありませんでした。夫は横ですやすや寝ていて孤独を感じた私は、変わったことは何もないにもかかわらずナースコールをしてしまいました。助産婦さんはちょっと強い口調で、旦那さんここに座って、こうやってさすってあげてと伝えて退室。私の背後で正座する夫でしたが、3回さすった頃には寝入ってしまい、私は最終的にお願いします、お願いしますと敬語で懇願していました。夫が頼りなさすぎて、こんなことならお姑さんに来てもらえばよかったと思いました。朝5時を迎え診察、やっと子宮口が7センチ開いていました。その時点でようやく分娩室に移動、横を向いたり椅子に座ってみたり仰向けになったり、姿勢を変えてみるものの、私が考えていたのはどうしたら痛くないかということばかりでした。助産婦さんに勧められるがままトイレに行きました。と言ってもいつ動き出せばいいのっていうくらい、もう頻繁に陣痛が来ています。えいと弾みをつけてトイレへ。ところが座ったと思ったらまた陣痛、その様はまるでジェットコースター。何かに捕まっていないことにはどこまでも落ちていきそうです。右側にしか手すりがなくて、左手で助産婦さんにしがみつきました。陣痛が去った後、おしっこを出そうとするのですが出ません。出し方忘れちゃったとか言って笑いました。もうどこに力を入れてどこの力を抜いたらよいのやら、さっぱりわからなくなっていたんです。笑ったのもつかの間、また次の陣痛。コースターになんか乗りたくないのに、元気な友人が一緒にいて、ああ降りたと思ったら、じゃあもう一回乗ろうって何回も何回も乗せられるという感覚です。得体の知れない恐ろしい何かが来る来る来たーの連続。汗をかいて、鼻も詰まって、喉がカラカラ、そして吐き気もありました。お茶も受け付けず水しか飲めませんでした。助産婦さんがちょっと歩いてみると言ったことに唖然とし、首をただただ横に振りました。ふと時計を見ると午前10時。その時お昼をまたがずに産もうと思いました。後から思えば、その時に初めて産む覚悟のようなものができたんだと思います。助産婦さんがまた提案してくれました。それはお風呂に入ってみるというもの。なんとなくそれは良さそう。今度は首を縦に振りました。助産婦さんがすぐそこのお風呂場に行っただけのことなのに、急に呼吸も乱れ、不安で痛みも強く感じました。それから30分、頭出てきた、
触ってみると言われました。これまたびっくり仰天、首を横に振りました。怖くてそんな余裕はありません。友達から陣痛は痛いけど出てくる時は気持ちいいなんていう話を聞いていましたが、私の場合は出てくる時が一番痛かったです。ほとんど何も言えなくなっていた私が、痛ーと最後は叫びました。もう力抜いていいんだよ、手を出してと言われ赤ちゃんを救い上げました。号泣する私とは裏腹に赤ちゃんは羊水を吐き出し深呼吸をし、泣かずに私のことをこの人がお母さんかという感じでじっと見つめていました。そして小さな赤ちゃんを大きな手で抱く夫はすっかり父親の顔になっていました。夢だったように今思える。暖かな部屋、ゆったりとした心地よい音楽の中、陣痛が来た私は、陣痛とはどんなものなのかという不安から解放され、畳の上に横たわっていた。そしてあなたの生まれるその時、ふわふわと白い優しい煙のようなものが立ち上がった。気持ちよかった。私は家族が見守る中、大きな大きな幸せに包まれた。あれから12年、あなたはしっかりしっかりと喜びを持って自分の道を歩いている。生まれるってすごい。今のあなたを見ていても感じます。私は年を重ねるごとに、あなたが生まれてきてくれたことが私の人生の中で大切な出来事になっていくでしょう。ありがとう。出産のため
田舎に里帰りをした私は、臨月を迎え、自分が生まれ育った家でのんびりしていました。あと10日後が出産予定日でした。真夜中、目が覚めると、私は水たまりの中にいました。まるで水風船が弾けるように私は破水していました。病院へ転がるように向かって、その間も股間から流れる水、まるでおしっこが止まらなくなってしまったように溢れ出て、しかし陣痛も赤ちゃんが出てくる気配もなく、医者も首をかしげていました。その日から入院して、陣痛を流すためにスクワット、階段の上り下り、散歩、おむつを履き、祈るような気持ちで行いました。そして、破水して4日が経ちましたが、陣痛はまだ来ません。土曜になり、夫もついに東京から駆けつけてくれました。病院でお風呂に入っていると、急に寒気が。風邪をひいたのかな、ついでに腹痛も。もしかして、これが陣痛？定期的に痛みがやってきて、その痛みは山彦の小玉のように、内へ、内へと私に響いてきました。やっと陣痛が来たと思い喜んだものの、陣痛の痛みはあっても赤ちゃんが出てくる気配はありません。陣痛の痛みはどんどん増幅し加速して、その時は痛みがすごい波でやってきて、私は尋常でいられませんでした。痛みの波が繰り返し、どんどん大きくなり、もう我慢できないと思い始めた頃、お腹にいる赤ちゃんの心音が下がり始めました。救急車が来た時、ほっとしました。誰でもいいから赤ちゃんを助けてほしい。そう思いました。ひどい痛みの中、担架で運ばれながら見る星空がとても綺麗だったことをよく覚えています。こんな星空の下で生まれてくる赤ちゃんはきっと
と幸運に違いない、そう思いました。ずっと夫は無表情で私を見下ろしていて腹が立ちました。後から聞いたら彼なりに平静を装っていたそうです。総合病院に着き、痛みで朦朧とする中、手術の同意書、輸血の許可、入院の書類、相部屋にするか個室にするか、たくさんの書類と痛み、不安でボロボロだったので、この時間は辛かったです。いよいよ手術が始まり、朦朧とした中でお腹をひっかき回すような感覚がありました。そして意識が遠のき始めた頃、ママ、ママ、赤ちゃんですよ。その声で目を開けると、血だらけの赤ちゃんが目の前にいました。バカ、血を吹けという声も聞こえました。綺麗に血を吹かれて出てきた赤ちゃんは、無理やり居心地のいい穴蔵から引っ張り出されてきた小動物のようで、すごく不機嫌な顔をしていました。数時間後、ひどい痛みで目を覚ましたものの、全身筋肉痛のような痛みで首と手以外動けませんでした。出産後に抗陣痛というものがあるのを初めて知りました。夫は先に赤ちゃんと写真を撮ったりして、赤ちゃんとのひとときを楽しんでいました。看護婦さんから、早くおっぱい出してくださいね、初乳が一番栄養があるんですよと言われました。